広重、名所江戸百景より、広尾古川。四の橋から、現在の八金山頂目付近を望んでいる。渋谷川は、渋谷駅南方から天元寺橋までの 2.4km を流れる二級河川。古川は、渋谷川の下流であり、天元寺、橋本の郊外川合流点から浜崎橋先の河口までの 4.4km の二級河川。渋谷が、 地形上の国であることは明白であるが、渋については渋谷側を流れる渋色の水に由来するという説がある。流域では渋谷粘土層と呼ばれる特有の地層が水を遮るため上層にある関東ローム層に染み込んだ雨水はその鉄分を溶かし込みながら川へと排出され水を赤茶色に染めるのだという。現在も 渋谷で湧いている井戸水には全国平均の24倍に当たる鉄分が検出されている。一方で渋谷及び渋谷川の由来は今の山和市渋谷地区を羊とする渋谷市一族が周辺地域に今を構えたことによるとする説や塩谷が渋谷に変わったとする説もある。古川は江戸時代から昭和初期頃までは新堀川、金杉川とも言われていたが、 現在は使われていない。渋谷ストリーム北辺の稲荷橋地点を起点とし、広尾麻布の大地下を流下して芝公園の南側を通り東京湾に注ぐ。渋谷側では1986年から老朽化した護岸を包み込む形でコンクリート護岸による河川改修が行われているが、天根源寺橋から下流の古川では古い石積護岸が今も残る。 赤羽橋から川口までは昭和30年代から傍聴堤が整備されている。また、天根源寺出入り口付近より、下流は首都高速2号目黒線が市の橋ジャンクションより、下流は都心環状線が直上を通っている。元来の渋谷川は後に穏やか田川と呼ばれる部分も含み、これは現在の新宿御苑内、または 西接する天竜寺にある源島に始まるものだった。明治期に入ると、蒸気源島から渋谷駅北方、宮松橋地点までを穏やか、田川と呼ぶようになり、競技の渋谷側は宮松橋より下流を指す名称となった。1934年には宮松橋直下数十メートルを暗渠とし、東急東横天東間が建設された。また、そこから下流、 稲荷橋までの区間は東京オリンピックに向け上流部の暗挙化、下水道家と共に1961年に暗挙化された。しかしながら河川法上は暗挙化された宮松橋から稲荷橋の区間は河川としての位置づけを失わなかった。2009年、駅周辺の再開発に向け宮松橋から稲荷橋の暗挙区間は河川から下水道に変更された。 これによって渋谷川は稲荷橋地点から始まるものとなり、また暗局感を持たない形となった。かつては穏やか田川、宇田川の原頭領河川を始めた数の支流を持っていたが、現在ではそのほとんどが下水道として暗局化され、大雨の降った時以外は渋谷川には流入しなくなっており、これを補う清流復活事業として下水を高度処理した再生水を 落合水再生センターから供給している。再生水は従来新並木橋付近から放流していたが、渋谷ストリーム開業以降は、同施設付近、すなわち海峡深い地点付近から、壁線と呼ばれる形で供給している。以下は、支流の一覧。蒸気量河川も含め下流より記載する。古川橋付近上流側より順に記載する。ありがとうございます。